嘘。創業100年の会社を始めた100周年限定パッケージのこの味方だこれ、玉飛んでくるんじゃないですか、ここから。どうしたん、飲まんの。おい、悪いね、ごめん。いただきます。初マツダスタジアムどうなんですか。いいね。全然あれじゃない、あのあれが違う。違、なんか違います、うん、やっぱり旧市民球場と全然違うね。広さも違うんですか。いや、多分あれは一緒だろうと思うけど、あの旧市民球場じゃない、そこで試合するときの俺一番だったんで。どういうことですか。表の攻撃だったら一番最初の場所はあそこの打席に立っておくからね。ああ、自分で試合するときですか。西川出てないじゃないですか。ああ、そうじゃね。なんで後からじゃろ。後からはない。大園が8番打つのか。まずいですか。8番に下がってから今なんかあるんじゃない。打率いいじゃない。とにかくあの上位打線につなごうと思ってるんじゃないかな。勝ちますね。今日あのちゃんと最初から最後まで動画撮っておきますか。撮影許可もらっとる。あ、ほんまですか。たこ焼き好きじゃよって。好きじゃよ。たこ焼き腹いっぱいなんじゃけどさ。わさび入りのたこ焼き大好きやめてや、それ言うの。めっちゃ好きじゃないですか。あれ、あんちゃんが勝手にしたんじゃろ。中井さんも始まるらしいですよ、6時から。あ、ほん、あ、来たっすよ、なんか。ほんやね。今回演奏を行います。皆様のご技術、ご脱のものでスパーバーを行います。これ6分でやるよったんで。何をっすか。今何人なの。4人。あ、そうなんですよ。え、どうしたんですか。立つんですよ。何立たなきゃいけんのですか。国家聖書。え、僕も立った方がいいんですよ。まあ君は日本人じゃなかったらいいよ。常識として立ち食いはダメでしょ、普通に。マナーが悪い。声出とる。いい声出とるよ。よし、ありがとう。完璧。日本人ですからね。まあなんとかジャケとかそういうのやりましょうよ。そういう固定概念に縛られても面白ないですか。あ、おいちゃん食べる。じゃあ僕もう1個だってください。もう1個は中井さん食べて。ありがとう。たこ焼き好きなんで。言っとくけど、わさび入りなんか俺好きじゃないけど。何入りのたこ焼きが一番好きなんですか。そうだね。たこ焼きうまっ。うまいよ。たこ焼きうまいっすね。たこもでかい。今たこ高いのな。はい。これしっかり歌えますよ。歌ったよ。マイク持ってくれよかったですね。そうじゃね。ソプラの歌詞だけね、マジで。
井さんビールは、いや今いい、もらっと、はい、もらっとった方がいいんじゃないですか。チャーンポテト、あ、ありがとう。これ、なんか始まったっすよ、ついに。お店ってマジで、大体ポテトの店、強っ。映像で見るのと実物で見るのと全然違うね。違うでしょ。いやいや、小生の愛覚の英語とか好きなんすか、中村さん。いや、私大好き。何で言うときましょうか、それだけ。まあ、5年後にはこれはカープの顔になる思うとみたいな。間違いないですか。うん、間違いないと思う。言うときます。頼むよ。まあ、後輩やで。これ5年ジャイアンって言ってます。高齢や。え？高齢。僕も高齢っすよ。あ、僕清涼だった。僕の血が騒ぐんですよ。え、中井さん審判しよう思ったらできるんですよ、ここで。いやいや、俺は こういう試合ができない。ソフトしかできんのですよ。いやいや、あの公式も、はい、あの地方大会はできるけど。え、拍手しますよ、中井さん。中井さん、叫んでください。来んかな。この人吉田誰なんすか。日本代表するバッターじゃん。この人ですか。おほほよ、 WBC でもあれじゃない。今回のあれでも出たやん、あのオリンピック。今年ラオウあんまりと調子よね。でかいっすね。
おお。これかけたらなんか喋ってくれるかな。この人はあんまり安心しない人だけどね。あ、そうなんですか。打つんですよ。ネットが破れてからボール飛んでくることないですか。まずないじゃろ。まずないですよ。もしそういうことがあったらそのバッターすごいと思うんですよ。あ、そんだけ強いよことですか、うん、よっしゃ打ち取ったんすか。打ち取った、打ち取った。よしないっす。よっしゃ。間に合いましたね、なんか、うん、今打ったの。ノマ。え？はい、出せやん。ノマ。どこっす？ノマ。今日出る思った。ノマナイス。ノマやろう思ったっす、僕も。こいつだけはほんまに。菊池中井さんの好きなやつやん。なんでバントなんすか。なんでバントなんすか。初回まだあれじゃん、初めじゃん。1回じゃん、1回バントなんすか。これだけやっぱり得点圏にランナー出したいじゃん、送りたいじゃん。ああ、だから進めること優先なんすか。確率が上がるわね。はいはい。そうだ、あの動きがいいだろう。バントになった時に今の回や外角だったろ、はい、それサードやらセカンドもこっちに来るから、はあはあ、こっちに飛ぶ系ですか。一番成功率、あのセカンドランナーを生かしたいんだけど、あのセカンド側に転がすのがいい、ね、こっちだったらダブルプレーになるよ、子供置いて、ね、あ、そうなんですか、うん。いやいや、二塁に行かしたってことです。あのランナーのことを言うと、バッターはもうあのもうビザだけアウトになるのも当たり前だ。まあ儲けがあるけどね、あのセーフになることもある。すごいですね。野球も奥が深いですね。あ、これ中井さんの好きなやつ。そうそうそう。一押し。一押しですか。うん、言うときますか。あの。どうせ男見してくれ。これでもあれテレビとかで見えたら分からんすけど、こっから見たら球すごい曲がったりするんですよ。そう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 、テレビで見たときにはこのバックスクリーンの方から歩くみたいな、うん、キャッチャーに見てるら入るまでは分かるけど、うん、いや曲がっとるとか分からんすけど、こっちからはすっごい曲がるんですよ、ね、こんな曲がるんですよ。オッケーオッケーオッケー、おしゃおしゃおしゃ
あれバッター走ってんけど、なんでやねん、走れんじゃろ、なんかでも要は 走れるルールがある、あるでしょ、ツーストライクの時だったら、あ、ツーストライクだったら走ってもいい、うんうん、あの振り逃げっていうね、はあ、ルールがある、それは行きそうな感じしますね、なんか点が入りそうな感じするよね、もう今日いけるね、もう楽勝で勝ちますよ、今日いけるか、負けたら焼肉をごってください、間違いない、どれもいいじゃないですか、よし入った、ほらよっしゃよし、言うた通りだ、これで行こうやね、中村絶対リードも変えるぜ、変えますね、そんなキャッチャーじゃないっすよ、キャッチャーじゃないよ、いいよキャッチャー、テンション上がってきたっすね、キャッチャーじゃない、いや今日はね、普通はね、今日は彼をキャッチャーにしとるんだけど、これ足も速いしな、誰がですか、中村、あ、そうなんですか、僕より速いですか、もう全然話にならないです話にならないあんなが一歩走ったところでこの人10分ぐらい走ってますよ、こんだけ近くで見たら迫力ありますね、やっぱあるよね、ありがとう、ですよ、最高だわ、まあ、焼き肉奢ってください、この人も絶対打つけど、105円のイメージって今のスイング、あ、そうなんですよ、ホームラン狙ったんですか、うん、まあ狙っていいカウントでもあるしね、あ、ワンアウトでここでランナー行けるよ、1点も入ってるし、でタイムまだ始まったばっかりだし、はい、いや、あのマクブルームも足持ってるんじゃと思うんだよ、こういう1点取って、はい、やっぱり自分がワンランドじゃないだろう、はい、ランナーが打ってスタジアムが回ってるじゃない、はい、この人を持ってるんだと思う、はい、あーこれ遅いよ、遅いんですか、遅い、誰が悪いんですか、ランナーが悪い、すごく入るよ、この時に投げるんだったら分かるけど、あの走るんだったら分かるけど、もうこの時点で走っとるんだけど、はい、もう全然間に合うわけない、あ、そうなんですか、セーフになるわけない、チェンジですか、でもセカンドベース踏ましとらんのがいいよね、まあ、そうですね、福島には野口よりもちょっと いやらしいね、これは多分、え、いやらしいんですか、うん、どんぐらいいやらしいんですか、なんか出そうな感じがする、お化けですか、なんか出そうな感じがする、うまそう、雰囲気出てますか、ビシャこれどういうこと、ボール3つつづあの遊べるわけだよね、あ、そうっすよね、うん、はいはい、つなぎも食ってください、 ありがとう、好きでしょ、はい、うまい、
余裕があるのにあえてど真ん中行ったりすることもあるんですよ。それはないですよ。まずないです。あと9列目の手袋読んでないです。まず様子見るんですよ。今僕だけど環境しようというのは結構あるよね今年から。あ、そうなんですか、うん。どうなるんですか、どうなるんですか。おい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 、あ、入った。あかん。あれいいの、なんか嫌な感じで出てきよったろ。はい、なんで分かっとったのに止めれなかったんですか。わしが止めれるわけないじゃないか。最悪じゃないですか。何点入ったんですか。やっぱり今日4対3から逆転勝ちのパターンですか。なんでだね。ワンボールツーストライクだろう。まだ遊べるよな。なんでなんですか。わからん。なんでなんですか。あいつ悪いんですか。ファイザー変えられるかも。さっきはファイザーですよ。あ、本当だ。小生あれじゃない、ライトじゃん。一振りにちょっと期待したいよね、うん。まあ期待してくださいよ、こいつは。ほんまにこいつはやりますから。オーラが違うでしょ。言う時とそうでない時があるよね、この人は。まあ、今日はやるオーラになってますから。いいね、いいね、いいね、いいね。いいですね。絶対やりますね。ほら、オーラが全然違ったもん。よね。はい、バットの色が全然違う。野球分からんすけど、あの、分かるんですか、人見たら。オーラで体調がドーバイスですよ、ドーバイス。はい、まあ、やりますから、ドーバイスも頼むぞ、ドーバイス。基本的にはパンチ力ある人だけどね。そうなんですか。うん、で一発もあり得るっす。いやいや、もう全然ある。そこに入ったらこの人とバス。
今のはただの見逃せる。なめとんのかって言っちゃうから。僕はもう無難に一回もフランス。一番無難に。見逃しさん。2ストライク3ボールになったらもうど真ん中行くしかないんですか。いやいやいや、そんなことない。わざとなんか変な球投げたりするんですよ、ボールみたいな球。いや、これだけ際どいところで来るんですか。そう、際どいところで。東京への、まあ、ど真ん中行くやつもおるしね、ピッチャーで。やった、ダメだ、ホームラン。いい波が伸びろ。去年おととしの同伴者なら今日が行っとるかも分からない。すごいね、満杯じゃん。大体満タン。うん、今のが良かったね。わざとあんな打ち方したの。そういうわけじゃないです。そうじゃない。
巡り合わせがあるよな、ここにピッチャーだけもう。なんでなんですか、2、3塁でゲームもピッチャーだ。ピッチャーダメなんですか。あまり期待できんよね。あまり持ってくるの取ってくださいこちらよく打つしかない。そうだ、仲間なんですか。だって打ちあるよ。まあ、ほいでもどっちかというとピッチャーが上目線で見てると思うよ。この人がヒット打つと、まあ、この人が楽になるんだけどね。はい。ダメだ。ダメなんですよ。ダメだ。書いてないですよ。審判変わるんですよ。いや、審判は変わらない。な、審判は絶対もう変わらない。変わらんのですよ。どこ行くんですよ。いや、これだけの、リクエストがあったんで。アウトになってるからちゃんと見る。あ、セーフだな。セーフだ。球の方が速いじゃないですか。いやいや、土壌セーフじゃない。あ、そうなんですか。あー、セーフだろ。要は坂倉が、うん、ファンブルせりゃよかったね。お、面白いねこれ。アウトだよ。ひょっとしたらアウトかもわからんの。わかんない。球の方が速いでしょ。僕でもわかったっすよ。本当ですか。ああ。いや、これちょっと面白いかもわからん。いや、そうでもないぞ。同時っすか。これまあ、同時はセーフだけどね。どうすか。いやいや、こういうジェスチャーを示しとかなきゃいけない。このリクエストを成功してほしいよね。お、
どうなったんですか出たっすね。いや、まだまだ。あ、出てきた、出てきた。探しピンしてくれた。そうだ。よっしゃー、よっしゃー。あと2回できる。なりますか、リクエスト。あ、3回できるんですか。もう2回。失敗したらもうあと1回しかない。あ、じゃあ2回失敗できるんですか。なんだ、あんな何回も見ないけんのさ、明らかに違ったの。気はなかったっすよ。いやいや、だけど最近はそういうリクエスト制度が出てきた。この人がくせもんなんよね、このバッターが。いいバッターだと思うけど、この人危ないんすか。うん、危ない。この人とあの次の吉田ね。Thank you.
上品上品ですじゃん、上品ですだったら別にここぐらいだったら買えるっすよ。わけないよね。でも多分金出したところでダメなんでしょうね。審査金出したらいいもんじゃないでしょ。わけなからんところ先っぽ打っとるけやな。座席で。カメラっすか？違うよ。カメラじゃないと思うんだけど。壊れたんすか？カメラじゃないですか？あれはすごい。電車？あ、電気っすか？こっちの違うの。これは気になるの。気になるよね。うん。ことなんだろうね。あっちから見たらよくわかんない。鉄なんすね。鉄なん今なんかシャカーン言うたじゃないですか。僕あの普通のあのあれか思ったんです、ね、布みたいなやつ。鉄のネットよね、うん、鉄なら絶対シャーないっすよ。やられた。Yeah.
そうなんだ、アルミジャー。オープンスタンスでどういうことですか。左足があの外にこう出てる、あれ球がよく見える。外角はちょっと苦手だろうね、この人。内角はよく見えるはず。普通どうなの、普通前コース。いや、そうそう、普通はこういう感じで立てるじゃん、はい、右バッターだから。それがこうだけよく見える。おーおーおお、すごい、さすが、さすがだ。ちょっとできます。中井さんが言うけ。すいません。下にこうここ聞こえますからここの声。もうそこには聞こえますから。かええ、ダイレクト。いや失礼じゃん。ちょっと黙ってください。丸聞こえですから。今の状況はどうなんですか。悪いですか。あんまりないですか。いやいや、今の打ちに行くボールがいや、球筋は合ってたんだと思う。あ、そうなんですか。ただ今変化したら強すぎたんだ。いるのかな、シューパーなんだ。まあ一発逆転いうのは一か八かですから。ですよね。ダメやなこんな顔しとったら。あの顔がいいんですよ。いや絶対やるでしょ。絶
絶対やりますよ。やってほしいよな、逆に。今日こいつオーラ違いますからね。いや、これ全然違いますよ。第1打席ヒットですからね。いや、分からんすけど、覚えてないですけど、これもうこいつはもう全然今日違うオーラが。みなぎってます。多分なんかいいことあったんですよ。全然違うですよ。何の曇りもないです。そうか。まあ、1ミリの曇りもない。普通ここまでこうなったらちょっと揺らぐんですけど、こいつは全然揺らいでないです。あとバレそう。バットの色は全然違うですよ。はい、ティーブ黄金色、まあ、落ち着いてますから。真っ黄色ですから。今これで増えるのが今改革だったら、はい、もう一球行くんかな。内角のボールが進化。ああ、掴んだっすね、もう今の。これ掴んだっす。どうですかね。掴んだって顔しとったっす、こっち向いた時に。次、コンタクトありました。次、外角来たらもう、大変なことになります。やった、やったわ、もろたわ。はい、もろたもろたもろた、これもろた、もう間違いない。バチコーン行きますよ。いや、今のピッチャー悪いです。カーブやね。今のピッチャー悪いです。あれ、ピッチャー構えたところに来るわけじゃないんですよ。ここに来いうわけじゃないんですよ。いやいやいや。そういうブラフもあるけどね。ここに来いというのと、この近辺でいいよっていう。はあはあ。カウントによって決まってる。やった。なんすか、どなたんすか。取ったんじゃない。拍手からされないです。すごくいい。ほとんどいろんなグッズがあるから。グッズもシュートでしょ。いや、こんならしいよ。あ、そうなんですね。
これなんかプレゼントみたいなのもらえるやつないかい、ね、なんかマットみたいなあれなくなった。ヒットはカープの本当にどんどん持ってるんだよ。いいじゃないですか。これで1点しか入ってこないんだけどね。オリックス2本で2点入ってるよね。率はいいですけどね。ちょっと無理ですね。無理でしょう。あの軌道でここに来てくれるとちょうどいいですね。取れます、あんな素手じゃ無理でしょ。いやいや取れるよ。いけない彼の帽子海でパコッとこのカップか。そうそう、今の振ったんですか。あ、振ったことにならない。うまいじゃない。ファーストバッターシーン。チューハイスいるっすよ。チューハイスここしか見てるのだろうけど、まあ、10杯ぐらいになりますけど。すっげー曲がるの。中井さんあんなの打てるっすよ。打てないよ。120キロぐらいでも打てんすか。やっぱもう今よ打たんじゃろ。全盛期だったら打てたんすよ。ああ120ぐらいだったら打てたと思う。マジで見えんの。その代わりその球ばっかりだったら打てたと思う。ああだけバッティングセンターみたいな感じです。そうそうそう、変化球を曲げられると多分打ってない。いけないと思う。バッティングセンター行きますよ。いやいやいや死ぬる。死にます。あもう相当握力あるいうことやろ、ここで見てあんだけ曲がるんじゃけど、あのバッターボックスすごいでしょ。バッターボックスそれを打ち返せるのすごいよね。じゃけプロなんですか。中田ビールは。いやいや。カードが点取るまでは飲めない。ああそうなんです。我慢するんです。我慢。ここは我慢するところや。
ここじゃなかったから、こっちじゃなかったから、ここらへんから。ね。なんかさっきと似たような感じだよね。ただヒットじゃないけど、ここはボール。ヒットの数とか出してるじゃないですか。何の意味があるんですか。え？何の意味があるんですか。あの意味。あのスコアラーと見る人が見ると、あの調子が分かるんですか。調子というか、あ、じゃあヒットの何ボに対して何点が入ってるケース。だけどカープの方はかなりあの攻撃でロスしてるってことだよね。ダメなんすよ。いやあのタッチせんとダメなんや。ああ踏んだだけじゃダメなんすか。ああそうか、走ってるか。タッチプレーだ。今のファーストがあれやで、絶対ボケとったんだよ。今日の晩飯のこと考える終わったら何行こうみたいなこと思うから、焼肉にしようか、寿司行こうか、それとも塩おにぎりにしようかとか、かまけキャバ嬢からの LINE 返してないと。審判が戦場におる。おちょけの。いやいや、意見持たないけど。ちょっとあれ、一二は、それはちょっと用を出さないか。よっしゃー。おーすごい。俺は取れるじゃろ。あ、取ったから。あなたらヒーローっすね、お前。もらえるんすあれ、たま。はい。球団の関係者のところ持ってたらサインもらえるんで。うまっす、マジっすよ。悪けたの、これもさっきと同じパターンじゃん。今度取った、バンバン、またボールを追いかけてみてください。あ、手だらけよりだな。あれ、え、サインもらえるんすか、持ってたら、うん、じゃあ球持ってから今日のファールボールですって言ったらもらえるんですか。いいよ、多分スタッフが多分行くわけじゃない。ああ、そういうことですか。はあ、はあ、チケットみたいなのくれるんですか。やった、やられた。に安打だこの人。まあでも点入ってないけど。そうだけど。どうせだと合うんじゃろうな、タイミング合ってるんじゃろうね。ヒット。どうしたんすか。5回で70球なんだよ。そりゃ多いわ。多いんすよ。多い多い。だいたい、だいたい何球ぐらいになるんです、全部で。120球。まあもうあの、まあ、5回までは投げさせると思うから。もう疲れたんですか。まあ、あの今回ここで点が入ったら多分ピッチャー変わると思う。チェンジですか。やばいやばいやばい。
どうなったんですか。どうしたんすどうしたんす。何何。いやそっちを見てないまた。ホームしか見とらん。何をしたんですか。走るの妨害したんですか。どうしたんどうしたん。どうしたどうした。おいおいおい。何すんの。これチェンジと1点入るのじゃ全然違うね。違うでしょうね。一塁三塁だけど。何がいけんかったんすよ。ありゃ雰囲気悪いぞこれ、うん、マイク使うんすかね。やばいんじゃないこれ。言うだろうな。責任審判の川口です。ただいま、ホームでアウトと判定しましたが、三塁ベース手前で、オブストラクション走塁妨害がありましたので、三塁で試合を再開いたします。走塁妨害した。これ実物見たらわからんじゃん、はい、これテレビだったらリプレイがあるけど見れるじゃん。やっぱりずっとビンタ。お、上げるのようない。面白いです。抗議しますよ。この抗議も笹岡さんだけそれ当然するやろ。怒ったんすか。映像映してくれりゃええの。これやれこれ。これやれこれ見たい。え、みんな行くわよ。すごいすごい頑張ってる。みんな行けよ。なんで監督が行くわよ。みんな行けよ。これひょっとしてる神話が。いや入ったもうダメだ。いい現状とダメだね。もうダメなんですよ。うん、電光掲示板1位で入ったよ。あれが変わることはもうないんですよ。入った。ないな。あ、もう審判がそうやって放送したらもうそれが覆るようなことないよ。そうなんですか。うん、何し抗議しちゃうんですか。リクエストないんですか。電話しましょうかリクエスト。どこかけれんす。募るかね。今のプレーはおかしいんじゃないか。マツダスタジアムかけれんす。そうだね。もうダメだって。いくら行ったってダメや。サオカは全然ホームは完全アウトやね。でもそのホームでこれその間であるだろ。走塁妨害があったって言ってんだ。三塁とホームの間ってことじゃないの。納得したんですか。あたりはちょっと際どい当たりだったよね。あ、そうなんですか。まあ、でもまだ3対1ですからね。
オールス441なもんね。あ、441だ、惜しい。いや、ビンゴじゃん惜しいわ。どこに、どこに書いてある。ああ、これか。今年も3桁惜しいね。これ何キロぐらいあるんかな。背中すか。30キロっす。30キロだったらあんな歩き方できんよ。できんすか。10キロぐらいっすか。だろうね。10キロでも10リッターだよ。もっとあるっすか。いよいよ10キロだったら10リッター。やったか。いけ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 。あ、ダメだな。ええ多分この、あの大瀬良まで来たら、うん、多分変わるやろうね。そうなんですか。あの間と子供どっちかが出たら変わるんですか。大瀬良変わると思う。まだ変わらない。どんな感じだ。もしランナー出たら、1点欲しいですね。欲しいよな。絶対怒ってるっすよ。土下座やってねえけん。あとで多分 LINE 来ますよ。覚えとけよお前。なんじゃ言うた。見たかも。お前も球場来るな。今度みんなでアポ行きますもんね。どこ？焼肉のところ。ああ、いいね。どこ？あのガラスのとこ。あのガラスのコカ・コーラの下の黄金のタレに書いてある。あ、全然見えない。いいね、行きましょう。どこどこどこ。焼肉食べながら見るということや。なアコナムだって20万ぐらい。8人で10何万や。ああ、いいっすね。最高じゃないですか。でも、打率的にはちょっと期待できるんじゃない？でもこんなのまたダメだったから。打率は…ああいうボールは取れんで、いくらなんでも。アウチでしょ。グローブ持っとらんか、持っとらんか。ちょっとやばいっすね。悪いオーラ出てますね。フローラが。あかん。出とった出とった。
悪いような出とった。あるだろ。ピッチャー川島。川すんじゃん。どこなん。俺はここは買い時だと思うけどな。あまりでも覇気がないですよ、こいつ。もう疲れとんじゃん。だっても89キロ投げとるんじゃんけな、4回で。もう70キロぐらい投げた。でもあれだろ、相手のピッチャー田島は今60何本68やろ。おっ、いいんじゃ。あ、ダメだ、はい、あかんな。
ろします。塩むすびも食えんね。塩むすびもダメっすか。ダメっしょこれなら。梅トラマンで我慢すれば。きついっすね。からいっぱいいっぱい。点数のあのボードで見たらあれでしょ、1億対2000万じゃけ勝ち。まあそうかも。完全に勝ちじゃない。帰りますか。初めてのマツダスタジアムどうだったんですか。良かったです。もう救急車の入った時からもうあれ感激でしたね。感無量ですか。大丈夫。誰が運ばれようですか。マツダスタジアムよく救急車来とるですね。あ、そうなん。大体おるんですかあれ。いや、私も知らんすよね。初めてなんで。知ってるわけないですよ。すげえな、こんなとこ歩いてきたんじゃない。すごい。